その他競馬レース展望です。この時間は8月10日木曜日、お盆シリーズの展望を行ってまいります。解説放置新聞倉田正樹さんです。こんにちは、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。ついにお盆シリーズ突入いたしました、はい。まあ、本格的に人出が多くなるのは10日11日になるでしょうけどね、今日氷戦があってそれなりに盛り上がってましたけども、ね、そうですね、はい。JRA 氷もありました。そして、園田サマーダッシュという、ね、企画競争もありました、はい。まあ、こういったものがありますとやっぱり盛り上がりますね。そうですね、うん。はい。まあ明日もそうですけども、金曜日も、ありますんで ね、 そうですね。最終レースがまた面白い、うん、組み合わせになってますんで、そうですね、はい。重賞以外にも楽しみが盛りだくさんというお盆シリーズになっております。はい。それでは10日の展望になってまいりましょう。番組表です。10日木曜日です。この日そして次の日とね、重賞2つ続くわけですけれども、はい。10日、11レースメイン競争重賞、これ元年になりますね。新設重賞第1回兵庫ジュベナイルカップ2歳による重賞競争、そして最後最終12競争、これが企画レースということで、はい。クリスタル賞ソロダーオータムトロフィーへのトライアルレースになります。この2つ展望していきます。ではまずはメイン11レースです。第1回になります兵庫ジュビナイルカップ、まあ、企画競争としてね、はい、去年は行われましたが、ね、はい、重賞としては初めてという形になります。はい。1400m 戦2歳の重賞皮切りになります。フルゲート12頭倉田さん印こうなりました。12番のスタビライザーに本命の印が入りました。まあ、2歳で未知な面が非常に多いというところですけど、そうですね、多いレースですよね。まあ、キャリアも浅いということもありますし、距離も、ね、経験してない馬がいたりして、そうですね、まあ、もう本当に比較対象が難しいんですけども、うん。まあ、ただこの距離で、ね、2戦2勝と結果を出してますのでね、はい。そういった意味ではスタビライザーがまあ、現時点の完成度では一番上かなと思って、うん、本命にしたんですけどもね。まあ、デビュー戦に逃げ切って前走もどうなるかなと思ったんですけども、まあ好意に控えて最後その11番のミナックシアターとね、競り合いになってそれを制したんでね、そういったあたりでもまあ、この時点で勝負根性もありますし、うん、外枠というのもね、揉まれずに運べるんで、まあ、いいんじゃないかなと思います。なるほど、はい。2戦2勝スタビライザー本命、対抗が5番のマミエミ桃太郎です。こちらは1戦1勝ということで、デビュー戦はこちらも戦4組ということになりましたが、逃げ切りました。鮮やかでしたね。はい。そうですね、もうスピードが豊かで、もうスタートを花切ってから一気に行きましたんで、まあ、着差以上に強い勝ち方で時計ももっと詰まると思いますんで、はい。こういう馬も伸びしろがまだまだありますんでね、うん。ただまあ今回キャリア2戦目ということで、まあ、揉まれた時にどうかという不安はあるんですけども、それをまあ能力の高さでカバーできるんじゃないかなと見て、まあ、クラウドノイズとの主導権争いになるんじゃないかなと見てるんですけども、うん、そのうまく立ち回って、まあ、粘ってくれるんじゃないかなと見て対抗しました。はい。勝てば川原昌一騎手は重賞勝利、地方で、ね、最年長ということで、はい、64歳での、ね、重賞制覇となりますから、はい、県内に十分いるということですね。はい、もう気合入ってますんで。なるほど、わかりました。3番手評価、単穴評価、黒三角9番のハバナビーチ、こちらはね、820メートルのデビュー戦を勝利した馬ということで逃げ切り勝ちでした。そうですね、デビュー戦がかなりいい内容だったのでね、まあ、こちらの方は逆に言えば580メートル距離伸びますんでね、うん、そのあたりの対応は鍵になってくるんですけど、まあ、もう後々、まあ、この距離を中心に走ってくる形になると思いますんでね、はい。まあ、なんなこなしてもらわないと困るという意味も込めて、うん、まあ、頑張ってほしいなという意味も込めて、まあ、3番手評価にしました。はい、両平厩舎です。北高樽前3区、そして、はい、あとは白三角勢になりますが、はい、このうち2番のクラウドノイズ、まあ、主導権争いの、ね、1頭になるかもという話になりました。そうですね、はい。もうデビュー戦がもうかなりいい、ぶっちぎりましたので、そう 1.1 秒ですか、うん、相当強い内容だったんですけども、まあ、今回ローテーション的にはまあ厳しいんですけどね、中1周、うん、はい。そういった意味で、まあ、こういう暑い時期ですし、まあ、調整的には難しいと思うんですけども、うん、まあ、それをどこまでやるか、まあ、スケールが大きい馬なので、はい、楽しみはあります。自分で体を作るんでということ、追い切りもしてなくてデビュー戦勝ったということ ね、 ね、 あまりね、おっしゃってましたけど、はい、坂本調教師。そしてあと2頭ですが、さやのコントラストにも白三角ですね。はい、
そうですね、まあ、期待した前走が、まあ、一番人気に、まあ、応えられなかったんですけども、まあ、逆にあのこの 1400m 経験したということは、まあ、大きいと思いますのでね、うん、まあ、しかもあの揉まれる競馬も経験しましたので、そういった意味ではあの前走の大敗から、まあ、一変してもおかしくないなと思いますけどもね、うん、まあ、デビュー戦の内容から見てもあのしっかり差し切った内容から見てもまあ十分やってくれるとは思うんですけどね、うん、そしてもう一頭11番ミナックシアター前走スタビライザーのコンマ1秒差の2着ということですね。そうですね、まあ、あの形こそ、ね、あのまだ未勝利ですけども戦ってきた相手がもう全然違いますので、ね、うん、はい、うん、そういった意味では、まあ、あのここに入っても全然見劣りしないと思いますので、ね、うん、まあ、前走の、まあ、競り負けたんですけども、まあ、同じ過ちはしないと思いますので、ね、そういった意味でうまく立ち回って、まあ、ひょっとしたら一発あってもおかしくないなと思ってます。結構警戒している陣営が多いのがこのミナクシアターということでね、出てきてますんでね、はい、というね、以上を挙げていただきました。ではこれを踏まえてフォーカス解明です。11で3連単勝負、これは5番の三重桃太郎、12番のスタビライザー、まあ、スタビライザーの方が本命ですけども、はい、この 1,2 着折り返しで3着のところは残りの4頭ということですね、はい、組み合わせ8点となっております。5時55分発送予定です。兵庫ジュビナイルカップです。では最終行きましょう。12レースクリスタルショーです。ソルダオートモトロフィーのトライアルレース、3着までに優先出走権が与えられるレースです。3歳のオープン頭数は8頭、印こうなりました。3番レスプレンドール、こちらに二重丸が入っています。まあ、鮮やかに連勝中ということで勢いありますね。そうですね、あの前走コバー相手にどこまでやれるんかなと思ったんですけども、まあ、もうすんなり鼻行きましたんでね、うん、そういった意味ではあの能力が高いなというふうに改めて認識したんですけども、うん、こうやってパッと見渡したところあの、まあ、他に行く馬としたら、まあ、8番の菊のルタなんですけども、ね、うんうん、はい、まあ、そういった意味で内枠なのでね、スタートさえ決まればあ、まあ、主導権は取れるんじゃないかなと見てるんですけどもね、うん、まあ、あのもう揉まれずもう気分よく走ればあの距離関係なくね、あの最後まで力、うん、あの全力で走りますんで、そういった意味では、まあ、あの2番手に控えてもそんなにあの砂をかぶるような展開というのを考えづらいんで、うん、そういった意味では自分のペースでいけるかなと見て本命にしました。はい、はい、対抗馬が4番のブエラフェルテ、高知優駿9着以来の前走レース、これ快勝でしたね。そうですね、うん、まあ、やはりあの能力高いですよね。ずっとこの中距離をここ3走使ってるんですけども、うん、いずれも安定したあの末脚見せてますんでね、まあ、このメンバーに入っても全然引きは取らないと思いますんで、まあ、逆転も含めての対抗にしました。そして3番で評価黒三角、7番の姫鶴一文字、戦争 B2、 こちらも鮮やかな勝利、久々の勝利になりましたね。そうですね、まあ、スタートも、まあ、まずまずだったんですけども、あのエンジンがかかってからのスピードというのが、まあ、やっぱりさすがだなというものがありますんでね、まあ、あのレスプレンドールとキクノルタが主導権争いがもつれるような展開になればこの馬にもチャンスはあると思います、うん、はい、そしてあとは白三角勢ですが、まず1番のフラフ、こちらも3連勝中、まだそこを見せていない感じですね。そうですね、全然あのもうそこを見せてないというか、転入参戦の内容がまあいいんでね、はい、まあ、十分上位争う力あると思うんですけども、うん、あの 300m の距離延長だけですよね、うん、あとはね、はい、うまく対応できるかになってくると思います。そして6番のハードボイルドです。こちら3着2着、これは戦2からの距離延長ということでね、隠したですけども、はい、そうですね、まあ、高本厩舎のレスプレンドールを本命にしたんだけど、このハードボイルドもね、あの結構あの決め足ありますのでね、うん、まあ、チャンスはもう十分あるんじゃないかなと思うんですけどもね、はい、同級者です。そしてもう1頭が8番のキクノルタにも入っています。こちらも連勝の勢いがあります、距離延長。そうですね、まあ、このまま距離全然問題ないと思いますんでね。そうですか、あとは、まあ、あの何番手で競馬するかでしょうね、まあ、このところ花を切って2連勝してるんですけど、うん、まあ、光る競馬もできますんでね、そういった意味では自在に構えて、まあ、最後一発を狙うという手もあると思いますんで、まあ、このまま動向も注意が必要だと思います。はい、これを踏まえてフォーカス解明です。3連単、まあ、ここも同じような感じ で、ね、はい、はい、3番レスプレンドール、4番ベーラフェルテに 1,2 着折り返しで、あとは 1,6,7,8 という形になりました。クリスタル賞ソノダオートモトルピートライアル3着までに優先出走権が与えられます。6時30分発送予定です。この他にもイベント盛りだくさんで、そうですね、はい、縁日コーナーなんかもありますから、はい、まあ、ようやく本当にあの活気が戻ってきて、シリーズだなという雰囲気ありますよね。本当ですね、暑いのだけ、暑いのだけなんかね、一応気をつけて、もう少しお邪魔していただければと思います。はい、倉田さんでした、どうもありがとうございました。はい、どうも失礼します。